治療のほか進学や就職などの面でも不安が襲い、きめ細やかなサポートが必要だとされています。早川選手にとっては大学を卒業し J リーグデビューを果たした矢先のこと。当時はこんな気持ちだったといいます。やっぱりサッカー選手としては試合に出て活躍するのが一番の幸せだと思うんですけど、そういう幸せすらも、なかなか願うことができなかったっていうのは正直一番自分にとってはきつい時期だったかな。抗がん剤の投与に骨髄移植、1年近い入院生活で体重は10キロも落ちたといいます。食事に制限があり、食べられるのは熱を通した食品だけ。母・明子さんは病院に手料理を持参し、早川選手を支えました。こんな葉っぱみたいな鍋みたいなのをドンと入れて持ってったり、冷めないようになんかタオルでくる持ってったりとか。間違いであってほしいと思っていろんな